食事のパワー。食事が整っているから、変わることへの変化にもやっぱり対応できるんですよね。心と体が食事で作られているので、食事がこのベースにあって、その食事で体がどっしりしていて、マインドもどっしりしているから、自分の変化にも耐えれたなってすごく思います。正直、意識を変えずに行動することって、ほんと無理だなって思うんですよ。もしできたとしても、すごく疲れてしまったり、続かないなって正直思います。でも、意識が変わると、勝手に行動が変わっていって、そして行動が変わるから変わったねって言われるようになったんですね。私は自分で物事を解決できないタイプだったなってすごく思うんですね。これって自分で努力して自分の中で解決しないといけないみたいな感じで思ったわけじゃなくって、自然と自分で解決する力が身についていった。